今日はマヨネーズを作っていきます。皆様こんにちは。発酵菌活生活で7キロダウン、快適生活を送っているママの発酵キッチンのおいちゃです。私のチャンネルでは体質改善、免疫力アップ、ダイエットにお役に立つ情報や、日々の生活に発酵食品を取り入れ、体に優しい無添加の発酵調味料作りと、それらを使ったレシピを紹介していきたいと思います。今日は塩麹でマヨネーズを作っていきます。それでは材料の紹介です。卵1個、塩麹大さじ1、米酢1-2、米油 200cc、 あとお好みでマスタード、胡椒。容器の中に卵を入れます。塩麹大さじ1、米油 200cc も入れます。マスタードとお塩を入れるときにはここで入れてください。お酢だけは後で。ブレンダーで攪拌します。ブレンダーを底につけて静かにスイッチを入れ、最初は底につけたまま半分くらいまでマヨネーズが上がってきたら上下に動かします。マヨネーズになってきたら最後にお酢を入れ、マヨネーズを容器に入れていきます。ブレンダーについたのも丁寧に入れます。今日使う分だけココットに入れます。今日はブロッコリーを茹でていますので、ブロッコリーで試食していきます。レシピ通りだと味が淡白で薄いです。塩を一つまみ入れた方が味はパンチが効いてきます。マヨネーズを作った容器にジッパーをかぶしておきます。それを逆さまにして、ジッパーをかぶした袋を下にして、下になんかマグカップかお茶碗か置いて、下にして逆さまにして放置。10分ぐらいしたら容器のマヨネーズが全部ジッパーの方に移りました。空気を抜いて冷凍でもいいし、冷蔵庫に入れて使うときは四隅をハサミで切って使ってください。今日の試食のマヨネーズは出来上がってからすぐに試食で食べましたから、ちょっと緩かったですけど、固めがお好きな方は油を多めに入れてください。私はマヨネーズはポテトサラダを食べたくなった時に作るのが多いんですが、普通のサラダはドレッシングが多いです。やっぱりポテトサラダはマヨネーズがあった方がいいですね。それから料理の隠し味に使ったりします。もともとが油が多いですから、油料理に炒め物なんかに使ってもいいです。マヨネーズも簡単にお家で作れますので、皆さんもぜひ作って食べてみてください。
次回は小豆で発酵あんこを作っていきます。最後まで聞いてくださってありがとうございました。チャンネル登録まだの方はよろしくお願いいたします。リクエストや質問はコメント欄にお寄せください。 SNS も始めたばかりです。いいねとシェアをよろしくお願いします。また来週、バイバイ。